わー、風邪ひいちゃうからしっかり手を洗おうね。ということで、手をピカピカにする楽しい遊びは簡単に作れるよ。まずはこのようにジップロックに洗濯のりとビーズを入れてセンサリーバッグを作ってみました。感触がプニプニしていてとても気持ちいいので楽しみながら学べます。手からばい菌を退治してね。他にも手形をつけた段ボールを用意。そしたらペットボトルキャップの上に石鹸を貼ります。手の上にばい菌を置いたら穴の中に入れていきましょう。ばい菌はダイソーのウニ坊主やデコレーションボールを使っています。楽しく手洗いしていこうね。